いや、この悪天候の中でも全力で踊ってるのに感動した。本当のプロは雨風関係なく笑顔で踊れるんだね。出会い目的できた自分が情けないち。本当に苦だね。苦じゃない。シロちゃんですんよ。とりあえず今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。今回はなかったけど、シロちゃんのサービスショットもあるかもだから、チャンネル登録よろしくだしんよ。